開いたな。開いた。あれ君たち、不法侵入は犯罪なんですけどってそもそも海賊は犯罪者か。知らねえぞ。世界政府に喧嘩売るか。ああ、もう売ってるか。お、もう待ってくれ。いいな。とにかくことごとく燃えてんな。もともと燃える島というわけじゃなさそう。災害、事故。